サムイ島やパタヤ、チェンマイ、そういったところの開放計画が進み始めております。日本からタイへ向かう、またタイから日本へ来る航空便が増便をする予定です。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。だんだんとタイが開放に向かっていっていますね。今回もタイの各地域の開放情報が入ってきておりますので、そちらについて詳細をお伝えさせていただきます。また、日本からタイへ向かう航空便、こちらの増便も発表されておりますので、そちらについてもお伝えさせていただきます。今回お伝えする情報は、まずは1つ目、7月1日から開放されるプーケット、こちらの情報が追加で入ってきておりますので、そちらお伝えさせていただきます。そして2つ目、タイの各エリアの開放に欠かせないのがワクチンになりますが、タイでのワクチンの情報、こちらについてお伝えさせていただきます。そして3つ目、7月1日からプーケットは開放されるわけなんですが、それ以外の地域の開放情報も入ってきております。今回はサムイ、チェンマイ、パタヤ、こちらの情報についてお伝えさせていただきます。そして4つ目、タイへ向かう航空便の情報、こちらについてお伝えさせていただきます。日本からタイへ向かう航空便、そしてタイから日本へ向かう航空便、こちらの増便も発表されましたので、そちらお伝えさせていただきます。今回も様々なタイの開放情報をお伝えしていきたいと思いますので、楽しみに聞いていただければと思います。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そちらも最新情報を追ってお伝えしておりますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめに7月1日に開放されるプーケットの情報を見ていきたいと思います。こちらの記事をご覧ください。観光再開急ぐプーケット、アプリで観光客の居場所を特定へ、このような記事になります。タイ南部にあります一大観光地であるプーケット県では、7月1日から観光を再開する準備が進められております。プーケット県の知事によりますと、プーケット県ではタイ政府から資金や技術的サポートを受けて、外国人旅行者の居場所を把握するためのアプリを観光客のスマートフォンにダウンロードさせることを計画しているということです。この追跡アプリ導入の理由に関しては、プーケットの知事は、できるだけ多くの外国人にプーケットを訪れてもらうとともに、新型コロナの感染拡大を抑止したいと考えているため、そのように説明しているということです。それでは次の記事になります。タイの首相が SNS でタイの各地域の開放について発言をしました。タイのプラユット首相は SNS で7月からのプーケット開放、そして10月からのバンコクなど10都県開放の方針は内閣として認識している。また、この開放計画に関わっている機関は、現在の開放計画を適切に改善する必要がある、そのようにも書いたということです。このプーケット開放計画に関してなんですが、日本に関してはまだこの制度を利用してプーケットに入れるかどうかということは発表されてない状態ですので、そちらお気をつけいただければと思います。日本は現在、タイ政府の見解では、タイ政府の6月1日の発表になるんですが、高度感染危険国に指定をされております。現在は日本はそのような状況にはあるんですが、だんだんとワクチン接種が進み出しているような状況もありますので、遠くない未来に日本もタイの開放計画を利用してタイに入っていくことができるようになっていくんじゃないかと思います。そういったことも踏まえて、このチャンネルでは現在のタイの状況、そして数ヶ月後にはタイはどのような開放計画をしようとしていっているのか、そういったことをお伝えしていっています。それでは次、タイのワクチンの情報をお伝えしていきます。まずはこちらの記事になります。新型コロナワクチン、オンラインでタイに住んでいる外国人の予約受付開始、そのような記事になります。タイ保健省は6月7日、タイ在住の外国人向けにウェブサイトで新型コロナワクチン接種の予約受付を開始しました。接種の予約ができる外国人は今のところ60歳以上の高齢者と基礎疾患のある人に限られております。そして現在使用しているワクチンは中国のシノバック製ワクチンとイギリスのアストラゼネカ製ワクチンということです。それでは次の話題になります。タイ経済が回復するのはいつか、そのような話題になります。タイ商業、工業、金融、合同常任委員会はこのほど政府が新型コロナワクチン接種に力を入れ続ければ、タイ経済は当初見通しである来年の第1四半期、来年の1月から3月より早く、今年の第4四半期、要するに今年の10月から12月に回復に転ずるとの見方を示しました。政府が目標を達成すべくワクチン接種を推進すれば、国民の安心感が増して経済活動も活発になり、
経済の回復が早まることになる、そのような見解だということです。以前の動画でもお伝えしましたが、タイの中央銀行の見解では2023年の春ぐらいに回復に転ずるんじゃないか、そのような見解もあったわけなんですが、今回のタイ商業工業金融合同常任委員会の見解では、今年の10月から12月ぐらいに回復に転じ始めるんじゃないか、そのような見解だということです。それでは少し話を変えまして、日本とタイの話題をさせていただきます。こちらの記事をご覧ください。タイの HIS、京都の魅力と文化を発信する専門店、はんなりカフェで京都をオープン、そのような話題になります。タイ HIS は6月9日、食、物を通じて京都の魅力と文化を発信する専門店、はんなりカフェで京都をバンコクトンロー通りでグランドオープンしました。このはんなりカフェで京都、こちらのコンセプトとしては、メニューと内装には京都らしさを追求して、京都産の抹茶を使用した香り高い抹茶ドリンクとスイーツの提供を通じて、多くの人々に京都の魅力を感じてもらえるような、そういったカフェを目指しているということです。また、店舗の2階では京都府と連携をして、加工食品や雑貨を中心とした京都の物産を輸入販売するコーナーを設置しているということです。お店としてはコロナが収まってきた際には、タイ人の京都への訪日旅行に貢献できればと考えているということです。だんだんとコロナが落ち着いてきて、タイと日本、また日本と諸外国の交流がまた活発化していけばいいですね。それでは次の話題になります。プーケット以外のタイでの他のエリアの開放の話題になります。まずはサムイ島からになります。こちらの記事をご覧ください。サムイ島封鎖ルートモデルで7月1日からの外国人受け入れを希望、そのような記事になります。プーケットは7月1日から開放される予定ですが、サムイ島も同様に7月1日からサムイ島封鎖ルートモデルと称してワクチン接種済みの外国人旅行者の受け入れを求めています。このサムイ島封鎖ルートモデルというのは、ワクチン接種済みの外国人旅行者がサムイ島に到着して検査で陰性が出れば、最初の7日間はサムイ島の特定の目的地とビーチを訪れることができます。7日間が過ぎた後に検査で陰性であれば、近隣のパンガン島やタオ島の訪問が許可されます。さらに7日後、要するに到着してから14日後には他の地区に移動することが許可される、そのような計画ということです。サムイ島では現在人口の 50%、5万7000人の住民がワクチン接種済みで、サムイ島封鎖ルートモデルを実施するためには人口の 70% のワクチン接種が必須のため、さらに3万6000人にワクチンを接種する必要があるということです。それでは次、チェンマイの話題になります。チェンマイもスピードアップして開放計画を進め出した模様です。こちらタイトルは8月1日から外国人旅行者受け入れを計画、そのような記事になります。チェンマイでは2019年の観光収入は1000億バーツでした。しかし2020年には430億バーツに減少をしました。またチェンマイ空港の利用者も1130万人から620万人に減少をしました。またチェンマイの観光関連事業の6割以上が閉鎖を余儀なくされ、チェンマイにあるホテルの8万部屋のうち利用可能になっているのはわずか 3% の状況だということです。そのためチェンマイを救済する案として8月1日からチェンマイを開放する、その計画が推進されている状態で、まずはチェンマイの4地区、こちらをワクチン接種済みの外国人旅行者に開放し、さらに10月15日からはチェンマイ全土を開放する、そのような計画で進んでいるということです。それでは次のエリアになります。こちらパタヤになります。外国人に高い人気を誇るチョンブリ県のビーチリゾートパタヤは10月1日から新型コロナウイルスワクチン接種済み外国人旅行者を隔離なしで受け入れる予定です。6月9日、パタヤ市長とタイ政府観光庁の総裁、そしてパタヤの観光協会の幹部らで外国人観光客受け入れに関する計画の議論が行われました。その議論によりますと、パタヤの外国人旅行者受け入れ予定日は10月1日だということです。受け入れ方法に関してなんですが、パタヤに関してはサムイ島と同じ封鎖ルートモデルを検討しているということです。要するに隔離なしで入ってきた外国人たちは、初めはパタヤの中でもエリアを限定してそこに留まる必要がある。そして一定期間を過ぎるとだんだんと自由に移動ができるようになる。それがこの封鎖ルートモデルと呼ばれるものです。またパタヤ沖の乱闘に関しましては、プーケットで採用される予定のサンドボックスモデルというものが検討されているということです。ということで、続々と7月1日のプーケットの開放を皮切りに、サムイ島やパタヤ、チェンマイ、そういったところの開放計画が進み始めております。他のエリアでも開放計画が話し合われているところだと思いますので、そちらもだんだんと情報が明らかになり次第、こちらのチャンネルでお伝えさせていただきます。
それでは次の話題になります。各航空会社が国外からプーケットを向かう便、そちらの再開や新設をする、そのような動きが続いております。これまでに8つの航空会社が10以上の都市からプーケットへの直行便を運航することが明らかになっております。そちらについてどのような航空便が運航される予定か、そちらお伝えさせていただきます。まず、タイ国際航空なんですが、ロンドンからプーケット、こちらが週1便、パリからが週1便、フランクフルトから週1便、コペンハーゲンから週1便、チューリーヒから週1便となります。次、タイスマイル航空、こちら香港から週4便になります。シンガポール航空はシンガポールから週7便、エミレーツはドバイから週4便、カタール航空はドーハから週4便、エティハド航空はアブダビから週3便、エアアラビアはシャルジャから週3便、イスラエル航空はテルアビブ、こちらから週3便、こちらが運航する予定です。これらのチケットに関してはすでに発売が開始されているということです。まだ日本からプーケットへ向かう便というのは開設されてないんですが、日本の新規感染者数が少なくなっていって、だんだんプーケットにも行きやすくなっていけばいいなと思います。それでは次の話題になります。日本からタイへ向かう、またタイから日本へ来る、そちらの航空便が増便をする予定です。こちらの話題についてお伝えさせていただきます。こちらについて勘違いをしないでいただきたいのは、これはプーケット開放計画のようにワクチン接種の人が隔離なしでタイに入国するためのそういった航空便ではなく、従来の隔離が必要な生き方でタイに入国する、そのための航空便になります。また、現在日本は高度感染危険国に指定されておりますので、特別観光ビザでタイに入国することは現時点ではできなくなっておりますので、そちらお気をつけいただければと思います。日本のセントレア空港からバンコクへの路線、こちらが昨年の3月末以来、およそ1年3ヶ月ぶりに再開をされます。また、羽田・バンコク線が週1便から週2便になります。また、関西線も週2便から週3便にそれぞれ増便をされます。こちらのフライトスケジュールに関しましては、7月1日から適用される予定なんですが、こちらにフライトスケジュールを出しておきますので、よければ参考にしていただければと思います。それでは次の話題になります。ワクチン接種が広まるにつれ、世界の航空会社が動きを始めております。こちら、航空連合、ワクチン接種済み乗客の隔離免除を各国政府に要請。そのような記事になります。まずは、航空連合のワンワールド、JAL やブリティッシュエアウェイやカンタス航空、これらを含みます。そしてスカイチーム、デルタ航空や大韓航空を含みます。そしてスターアライアンス、全日空やタイ航空などを含みます。これらの三大航空連合は6月11日から13日に開催される G7 首脳会議において安全な国境の再開を可能にするように呼びかける予定です。この G7 の会議に出席する国は、まずは主要7カ国など、イギリス、アメリカ、カナダ、日本、ドイツ、フランス、イタリア、ヨーロッパ連合、そして招待国、オーストラリア、インド、韓国、南アフリカ、これらが出席する予定です。そして具体的には世界に先駆けて G7 各国政府が3つの措置を共通化し、旅行者が安全かつ安心して渡航できるための環境整備をするように、そのように要請をするということです。この3つというのが、まずは1つ目、ワクチン接種が完了した乗客、これらの人たちの検疫を免除すること。そして2つ目が安価であり、そして一貫性のある、統一性のある新型コロナウイルスの検査の提供。そして3つ目は、乗り継ぎのある乗客が乗り継ぎ地点で空港のトランジットゾーンにとどまる場合は、追加の検査や検疫、そういったものを免除すること、そういったことを要請するということです。ということで、世界の航空会社の連合チームが G7 に対して、世界の人々が海外旅行がしやすくなるように、そのような措置を取り、対策をしていってほしい、そのような要請をしていく予定だということです。いかがでしたでしょうか？今回はタイのプーケットの開放について、またそれ以外のエリアの開放計画についてお話をさせていただきました。またそれだけではなく、世界がだんだんと海外渡航に関して前進を始めておりますので、そのことについてもお伝えをさせていただきました。このままだんだんと2021年、2022年、海外旅行がしやすくなっていくような、そういった状況になっていってくれればいいなと思います。このチャンネルでも引き続き、海外渡航の最新情報を追ってお伝えをしていきたいと思います。今回もこちらの動画を見ていただきましてありがとうございます。そしていつもいいねやコメントをいただきましてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。今回も動画ご視聴いただきましてありがとうございました。